サグラダファミリアをもうずっと眺めながらカフェができる、ここおすすめですよ。ここあの200-300円で一杯飲めて、めちゃくちゃ全部のメニューがリーズナブルですし、もう目の前がこれですからね。で Wi-Fi もあの外のテラス席まで全然カバーしてるんで、いろいろ調べ物もできますし、なんならちょっとした作業とかもできますよね。まあ、コンセントはもちろん外にはないですけど、サグラダファミリアを眺めながらね、一杯コーヒーを飲む、いやもうこれは贅沢、いやこれはいいですよ。いやーほんとね、このカフェはほんとおすすめです。ぜひあのサグラダファミリアに来ることがあれば、ここで一杯飲んで、休憩したらいかがでしょうか。グルメシリーズバルセロナです。ということで、やっぱり海が近いっていうのもあるんですかね、マドリルよりも魚介が安い、ちっちゃいタコの一皿と、トレドで食べれなかったカジョスをいただきたいと思います。タパスとは言っても小皿でも結構ちゃんとした料理ですから、もうねそれをちょこちょこ食べれる、いろいろな皿を食べて楽しめるっていう意味ではタパス文化はいいですね。客全然いないじゃんと思うかもですけど、もう基本スペインでは外ですから、もう外にねお客さん結構いますんで、はい、さあカジョスが来ましたよ。いやこれこそタパスって感じでしょう、この小皿。いや超楽しみ、もつ煮ですよ、もつ煮、スペイン版のもつ煮いただきます。あこれは美味しいわ、これ美味しい。豆とカジョス、そしてパプリカ、もうトマト、ちょっとねなんていうんですか、この脂肪分が多い感じのもつが、あこの脂身本当に博多のもつ鍋を思い出させる、いやこれ美味しいわ、あ素晴らしい。タコのね一皿来ました、いただきましょう。あうん、あ柔らか、これはこっちではこういうもんなのかな、タコに歯応えが全然ないですね、めっちゃ柔らかい、まあ、ゆでだこですけど、うんなんかまあ個人的にはもうちょっと歯応え欲しいなっていうのはありますけどね。ガーリックの香ばしい匂いがしますね、このねイカのグリル、これはまずいわけがないでしょう。それではシーフードのタパスいただきます。前のタコのあのグリル、タコの一皿でも思ったんですけど、なんか食感が柔らかいんですよね、うん、まあでもタコよりは多少歯ごたえはある。こっちだとタコイカはやっぱ柔らかいのが好まれるんですかね。なので日本のやっぱ鮮度が高いものってやっぱちょっとこう歯ごたえがあるというか、まあ、そういうイメージがあるんでね、うん、でもまあ美味しいですよ。やっぱタコイカになると、あの安いタパスのお店でも8ユーロとか10ユーロはしますね。これは8ユーロです。
Delicioso.